猫が急に走り出す夜中の大運動会とは、猫が夜中に急に走り回る岩昼大運動会。実はこれ、狩猟本能の名残なんです。猫はもともと薄暗い時間帯に活動する動物で、夜になるとスイッチが入ってしまうんですね。なるほどですよね。さらに、日中にエネルギーを使い切れていないと、そのはけ口として真夜中に爆発することもあります。突然のダッシュやジャンプはびっくりしますが、猫にとっては大切な運動なんです。可愛いけど眠れないのはちょっと大変ですよね。もし夜の大運動会が激しい時は、昼間に一緒に遊んでエネルギーを発散させてあげると落ち着きやすくなりますよ。